果、担当者と打ち合わせをする時間も取れなかったと、等から考えるとおそらく、口頭で担当補佐に個別に直接を指示をしたのではないかとのことでございまして、当時あの情報セキュリティの事案で、まあ、多忙を極める中でなかなか、担当者と打ち合わせする時間も取れなかったというふうにあの申しているところでございます。大串博君。はい、わかりました。次にですね、手箱補佐は14日の朝に修正の指示を受けていましたけれども、なぜその修正が午後10時33分と遅くなったのか。厚生労働省藤沢政策統括官。14日の朝に、すみません、14日の朝に、修正の指示を受けて、その修正が反映されたのが午後10時33分ということでございますけれども、これは検討会の報告に関する、当時の電子ファイルを確認いたしましたところ、これまでも申し上げておりますが、9月の14日の時点のファイルにつきましては、14時01分の時点のものと22時33分の時点のものとが確認をされているところでございます。それで姉崎当時の担当部長からの指示を踏まえて、部分入れ替え方式に移行してもギャップの補正が必要になるのであれば、当該方式を採用する合理性は低いとの意見もある。それからもう一つありましては、サンプルの入れ替え方法については引き続き検討することとするというふうに更新をされたのは、ご指摘の22時33分 の時点の方でございます。で、今の点につきまして、当時 の担当補佐に確認をしてございます。で、3点ほどございますけれども、当時は、検討会以外の業務も多忙であったために、報告書案の、確認依頼に対する、各委員からの意見や部長の指示を受けた修正指示は断続的に実施をしており、14時01分時点のファイルは主に報告書案の前半部分を修正したもので、22時33分時点のファイルは主に報告書案の後半部分とタイトルを含めて、修正作業が完了したものであるが、部長の指示を踏まえた修正箇所は報告書案の後半部分であったため、結果的に22時33分時点のファイルにおいて反映したとのことでございました。大串博君。そしたらですね、これも通告してますけれども、藤沢さん、事実関係は私もよく知ってますから、質問にだけ答えてくださいね、時間がもったいないので、14日午後2時1分にファイルの更新を行いました。その直前の更新は何日何時のものか、でその更新から、14日午前2時1分のファイルの更新において、どの部分がどう修正されたか、まあ、今、前半部分が修正されたというふうに言われましたけれども、それの確認も今も含めて、14日2時1分のファイル更新の直前の更新は何時何分であったか、教えてください。厚生労働省藤沢政策統括官。ご質問の9月14日の14時01分時点のファイル更新の直前に該当する更新についてのお尋ねだと思いますけれども、それは9月8日の22時50あすみません、失礼しました。9月8日の22時54分時点のファイルが確認をされております。大串博君。確認したいので委員長、主査委員長お取り計らい願いたいんですけども、その今話になった9月8日22時54分時点のファイルと、そして、14日午後2時1分の時点のファイルと、それと14日午後10時33分の時点のファイル、まあ、これを、時間もきちんと確認できるように、それがそれだというふうに、その時間のものだというふうに確認できるような形で、それらのファイルを、委員会に、まあ、今確認されてますから、ぜひ提出いただけないでしょうか。これは非常に重要な資料ですので、明日また集中審議もあるようですから、速やかに提出していただくようにお願いします。
ただいまの資料要求につきましては、司さから予算委員長に報告して適切に判断させていただきます。大串博君、はい、ちょっと一つ戻りますけれども、9月4日8日と8日に補佐がメールを送付されてます実座長に。これは家内部内でどのような議論を経てのことだったのか、独自にメールを送ったのか、メールを送ったことは姉崎氏に事前もしくは事後も含めて情報共有しなかったのか、その経緯の詳細いかん教えてください。厚生労働省藤沢政策統括官。お尋ねのメールを送付した経緯でございますが、元統計情報部長とそれから担当補佐に確認をしております。はじめに元統計情報部長に確認をした内容を申し上げたいと思います。これは記憶が定かでないが、情報セキュリティの事案で多忙を極める中で、なかなか担当者と打ち合わせをする時間が取れず、担当者が座長や委員と事務的な連絡を取る際など、そのすべてが私、これは元部長でございますけれども、私が確認する体制にはなっていなかった。9月4日の安倍座長へのメールの内容については、私が担当補佐と事前に相談したことはなかったように思う。9月8日の安倍座長へのメールの内容に関して、姉崎部長の意向もありますとの一文があることについては、厚生労働省がメールを公表した後で知った。私が両論併記の修分案の指示をしたのが9月11日か14日だったので、このメールの8日時点では担当者が私が当面総入れ替え方式で行く方針に賛成していると思い、そのように書いたのではないかと思う。当時このメールを読んだという記憶がないため、担当補佐から2つのメールの事後的な共有はなかったのではないかと思うとのことでございました。以上が元部長から確認をした内容でございます。続きまして、また担当補佐に確認した内容でございますけれども、4年前のことであり記憶が定かでないが、当時元部長も自分、これは担当補佐でございますけれども、自分も多忙な中で座長や委員への事務的な連絡については自分に任されていると考えており、必要があれば担当課長や部下と逐次やり取りをしながら検討会を円滑に進めようという思いで検討会委員との事務的な連絡をしていたと記憶している。9月4日の9月4日の安倍座長へのメールは事務的な連絡であったことから、元部長と事前に相談したことはなかったように思う。また9月8日の安倍座長へのメールでは、元部長は都道府県の事務負担コストを考慮すれば部分入れ替え方式の導入は難しいという考えだと思っていた。このため第二種事業所の部分入れ替え方式の記述をすれば部分入れ替え方式を重視していくと誤解されることから、あえて記述しない方が良いと考え、姉崎部長の意向もありますと書き添えて第二種事業所にかかる記述を反映しないとの判断を行った。4日と8日の私のメールはいずれも事務的な内容であったことから、事後的に事務的に元部長に共有したという記憶はないとのことでございました。以上が元担当補佐のから確認をした内容でございます。はい、大串博史君。はい、もう一つ、手羽かしから安倍座長へのメールにある CC、黒塗りされてました。この宛先の役職は何だったでしょうか。厚生労働省藤沢政策統括官。
担当補佐から安倍座長へのメールにあります CC の宛先の方でございますけれども、お名前は申し上げられないということはご理解をいただいていると思いますけれども、この CC のある方でございますが、この当時の担当補佐が送付したメールを確認をいたしましたところ、安倍座長が勤務をする大学でスケジュール等を管理をしている事務職員でございました。大口博史君、はい、横幕氏に関することです。横幕氏に確認してお答えくださいと言ってありますけれども、本件に関して3月31日以降9月14日までの間、厚労省から何がしかの報告を受けたことがあるか、それはいつか、どのような報告であったか、何をそれに対して述べたか、9月14日にも同席していたか、同席していたのであれば中江さんはどういうふうに述べていたか、お願いします。厚生労働省藤沢政策統括官。当時の官邸参事官が、方向に対してどのように何を述べたかとか、レクに同席をしていたのかと、そういうお尋ねと、はい、当時の官邸参事官に確認したところ、すみません、これちょっと ご点ございまして、ちょっと順番を振らせていただいたの、お答え申し上げたいと思いますけれども、まず1番目が、毎月勤労統計調査の毎月の数値については定期的に中江元総理秘書官にも情報を入れていた。以上が1点目でございます。で、2番目でございますけれども、平成27年3月31日に毎月勤労統計調査について当時の厚生労働省の宮野総括審議官と姉崎統計情報部長が総理秘書官を訪問し、平成27年1月の毎月勤労統計調査における対象事業所の総入れ替えに伴い調査結果に段差を生じることなどについて説明があった際には同席して、失礼しました、同席したと思う。以上が2点目でございます。で、3番目が、平成27年6月ごろには検討会の設置について厚生労働省から聞いて秘書官に報告をしたのではないかと思う。以上が3点目でございます。4番目でございますが、9月3日の小池晃議員の質問の関係ではおそらく総理答弁レクに同席したと思う。以上が4点目でございまして、5番目は9月14日に同年6月のボーナスの状況等について宮野総括審議官と姉崎部長が総理秘書官に説明した際もおそらく同席したと思うとのことでございました。それから、ご質問がその際、その当時の参事官がその、何か述べたかということもあったかと思いますけれども、当時の官邸参事官は同席をしたと言っておりますが、先ほど申し上げた2番目 の3月31日とそれから9月3日と、9月14日に同席をしていたというふうに申し上げましたけれども、そのいずれの場でも2番目、4番目、5番目の場で、当時の官邸参事官は2番目、4番目、5番目の場で特段のコメントは述べていないと思うとのことでございました。で、最後でございますが、また、9月14日のレクの際の、中江総理秘書官からのコメントは覚えていないが、あったとすればコストの問題よりは実態をタイムリーに表すという観点からは部分入れ替えという考え方もあるのではないかといった旨の話だったのでは話だったのではないかとのことでございました。小口博史君、はい、9月3日の総理レクに同席したか、これは同席したということですね。同席したと思うですね。で、その際に総理から何かコメントはなかったか、今井秘書官は同席していたか、何で。厚生労働省藤沢政策統括官。9月3日についてのお尋ねでございますけれども、当時の官邸参事官に確認をいたしましたところ、
はっきり覚えていないが、9月3日の、これはすみません、先ほど申し上げました、9月3日の小池晃議員の質問の関係で、おそらく総理答弁で同席したと思うということでございました。今井秘書官が同席していたかどうかについては覚えていないとのことでございました。大串博史君。はい、わかりました、いいです。次にはちょっと行ったり来たりしますけれども、特別監察委員会のことに関してお尋ねします。特別監察委員会、事務局機能を強めたと言われますけれども、まあ、事務局長、事務局員ですね、の方々が3人、まあ、増えられたということですけれども、この方、常勤ではないということですね。常勤ではなくて、この方々、具体的に、週に何日ぐらい来られて、例えばね、具体的にどのような活動をされているんでしょうか。はい、厚生労働省、上塚大臣官房長。お答え申し上げます。事務局のメンバーは一般職の非常勤職員ということで、常駐はしていないということでございます。出勤等については委員会が開催される日には基本的には委員会に出席し、その他必要に応じて厚生労働省にお越しになっていると聞いております。また厚労省に来られない時でも委員との間で日々事務局として頻繁にメールのやり取り等をされているということで、こうしたことにより特別監察委員会の事務局としての業務を遂行されていると聞いているところでございます。大串博史君。委員会の日には来られていると、その他の日必要に応じて厚労省に来られているということですけれども、何日に、特に、まあ、例えば事務局長名取さん、何日に何時間ぐらい来られてるんですか。厚生労働省、上塚大臣官房長。すみません、今の問いについてはご通告なかったと思いますので、はい、何日ということまでは調べておりません。大串博史君。通告はしてるんですよ。今のことを知ってかなり詳しく聞くからと、かなり詳しく聞くからというふうに言ってるんですね。どのように具体的に事務局長、何が事務局機能をき強めたかということに関して聞きますと。でかつ答えによってさら問いにさら問いを重ね、かなり細かく聞きますからと私言ってるんです。だから当然必要に応じてその他で厚労省に来てるというんであれば、どのくらい来てるかって、こう局長の前でそんなこと言うたらこう倒れるでしょすぐね。そういうことなんです。これに関しては、調べて、ぜひ私にこの委員会とは関係なく質問レクをしてた案件なので、調べれば分かると思いますので、今日中にでも私に教えてもらえますか。厚生労働省、上塚大臣官房長。ご本人の出勤のことですので、ご本人とも相談をしなくてはならないと思います。相談をした上で対応判断したいと思います。はい、はい、大串博史君。どうぞ。ご本人が、まあ、自分の第三者性を立証することに対して後ろ向きだったとは思いませんけど、ぜひ相談した上で、答えていただければというふうに思います。ベンチマーク更新のことに関してですね、ベンチマーク更新の訴求改定なしに関して、これ政府統一見解に関しては一旦委員会で予算委員会で差し戻ししてまた検討してもらっている状況だと思います。それで私の質問は、厚労省の中でこれ諮問に入ってない、明示的には諮問に入ってない形で、改定なしの訴求改定なしのベンチマーク更新が行われているわけですけれども、厚労省内ではいつ誰がどういう議論の中でどういう判断の中で諮問に入れずにですね、訴求改定なしのベンチマーク更新を行うということになったのか教えてください。厚生労働省、藤沢政策統括官。ご指摘 その、統計委員会の諮問に至る経緯でございますけれども、毎月勤労統計では 2,3 年に1回のサンプルの消費税化に加えて経済構造の変化を反映するためのウェイトベンチマーク更新を行ってきております。そのために、新規の数値にギャップ断層が生じてきておりました。その際過去の統計数値を遡って補正する取り扱いをしていたため、かねてより利用者にとって分かりにくい等の問題がございました。こうした問題意識のもと、厚生労働省として平成27年に、毎月勤労統計の改善に関する検討会を開催をして、
サンプル入れ替えやウェイトベンチマーク更新の方法について、議論を行い、その後統計委員会に検討の場が移っております。統計委員会では利用者のニーズ等の観点から議論が進められてきましたが、平成28年6月から9月に行われた統計委員会の新旧データ接続検討ワーキンググループでは、標本拡大による新旧ギャップへの対応として過去の値を補正することなく、新旧のケースをそのまま接続する等の考え方が示されたところでございます。厚生労働省としましては、こうした、統計委員会の議論の経過や考え方も踏まえつつ、ウェイト・ベンチマーク更新を含めて過去の数値の訴求改定を行わないこととしたものでございます。今申し上げましたような考え方を前提として申し上げません、平成28年10月に厚生労働大臣から総務大臣に対し毎月勤労統計調査の変更申請が行われております。なお、この申請につきましては、政策統括官の専決事項による文書の決裁が行われております。大串博君。内部の議論でやったということですね。はい、分かりました。次にお尋ねしますけど、追加給付のところに関して、今統計委員会との関係で2004年から2011年に関して、統計委員会もこう認めるような形での、数字を作りなさいとこう言われていらっしゃって、それに対して藤沢さん、誠実に対応するというふうに言われましたね、統計委員会の場で。そういって2004年から2011年の数値が作られていくんだと思いますけども、追加給付に関しては、給付のための推計値を使うのか、それとも、今後その藤沢さんが誠実に対応しますというふうに統計委員会に約束した新しい何がしかの、数字を使うのか、どちらですか。給付担当厚生労働省藤沢政策統括官、手を挙げてますか。手を挙げてます。2月の20日 の統計委員会のご提案、ご指摘のとおりでございまして、基幹統計の継続性の観点から復元または推計に努力すべきという、そういうご提案をいただいて、真摯に受け止めさせていただいているところでございます。で、今後こうした方法によって復元が可能かどうかといった点も含めて検討をしていくこととなります。それで厚生労働省といたしましては、国民の不利益をできる限り速やかに解消していく観点から、給付のための推計値に基づき、国民の方々にもお安くをしております、現在予定している工程失礼しました、現在予定しております工程表に沿って追加給付を行うことが最優先ではないかと考えているところでございます。大串博士君。確認ですけども、2004年2011年に関して統計委員会も後々認めてもらえるような数字を作っていくことに関しては誠実に対応すると、それはやられるんですね。やられるのではないかと、検討すると言われたので検討されるんでしょう。にもかかわらず、給付に関しては給付の推計値を使うということを今決めているということでよろしいですか。厚生労働省藤沢政策統括官。給付のための推計値でございますけれども、追加給付のための算定基礎として合理性があるものと考えております。これは繰り返しになりますけれども、国民の不利益をできる限り速やかに解消していく観点から、給付のための推計値に基づき国民の方々にお約束をしました、現在予定している工程表に沿って追加給付を行うことが最優先ではないかと考えているところでございます。大串博士君。はい、わかりました。1点ちょっと戻りますけれども、特別監察委員会ですけれども、報告書が出る出ないという話になってますけれども、この報告書の今回ドラフトは、誰が書いたんでしょうか。事務局長を含む事務局の人が書いた、事務局長を含む事務局の人が書いたのか、書いたとすると、どのような手続きで彼らが書かれて、どのように意思決定をされていくことされているのか、ドラフトの作成経緯に関する説明をお願いします。厚生労働省上塚大臣官房長。現在作成中の特別監察委員会の報告書のドラフトということでございますが、これはどのように作成しているのか、私どもも承知をしておりません。ただいずれにしても厚生労働省職員が作成に関わっているということはないと承知しております。大串博士君。
わかりました。で先ほどのね、どのくらいこの事務局の方々、事務局長さんを含めた方々がですね、どのくらい厚労省に来てやってらっしゃったのかということは、ぜひ今日中に教えていただきたいと、いうふうに思います。あと他の統計への影響は11統計に毎月勤労統計の影響であったというふうに調べていらっしゃ発表されましたけれども、この調査は、一体いつから行われたんでしょうか。厚生労働省藤沢政策統括官。他統計への影響等についてでございますけれども、はじめに1月の25日に5党1会派から政府与党への要求事項というものをいただいたところでございます。で、厚生労働省内でお求めの対応について検討し、1月の29日に関係省庁に対して毎月勤労統計調査の再集計に伴う影響についての確認と厚生労働省への報告の依頼を行っております。でその後1月の31日に5党1会派から影響が及ぶ経済指標や統計指標のお求めがあったこと等も踏まえて厚生労働省として対応したものでございます。大口、はい、終わりますけども委員長お願いします。実は私繰り返しね、先ほど1月29日という数字日にちをもってして関係省庁に、調査の依頼をしたというふうに言われてますけども、これ多分文書あるいはメールで指示をしてないと各省庁に行き渡らないと思うんですね。その文書なりメールなりを出してくださいということを再三もう1ヶ月近く言ってるんですけど、未だに出てきません。でこれは確認するに極めて重要な、どういう調査が行われたのか、しっかりした調査が行われたのか極めて確認するためには重要な書類ですので、まあ、明日集中審議もありますから、それに資するために、今言及されましたからね、即座にこの委員会に提出していただくようにお願いして、お願いしますが、主催いかがでしょうか。ただいまの資料要求につきましては、予算委員会の理事会の方にも伝えておきます、はいはい、以上終わります。これにて大串博志君の質疑は終了いたしました。